メールだとかですぐやり取りできますけども、全くそういうのがなかったし、またねぶた祭り自体ここまで大規模な祭りじゃなくて町内単位村単位でやられていた時代に、太鼓の音でもって今何をやるよという合図を村田に教えたとされております。その中で、今これからやりますのが春毛太鼓といいまして、みんな村の人集まってこいと、ねぶたの山で春毛という意味の春毛太鼓で集まってきた人たちがこのねぶたを小屋から出すよ、今小屋からねぶたを出すよという小屋らしいという合図の太鼓で、その後、この同じねぶたの信仰のお囃子でもちょっとテンポの速い、転ばし囃子という、まあ、ほんまにこのちっちゃい太鼓を使ってやられるお囃子、それ2種類、お聞かせします。でその後小休止といいまして、まあ、昔はねぶた1日いっぱいねぶたをやってた時代、大昔ですね、途中としても休みを入れてお昼時間、ご飯食べる時間だとか、トイレに行くトイレ休憩とか取らなきゃならないということで、小休止というのがもありますので、それを入れます。でその後はちょっとねぶたのお囃子を使いまして、オリジナルで作ったお囃子、その数々を今これからメドレーでお聞かせしますので、ちょっとだけ聞いていただければなと思いますので、よろしくお願いします。
い、ありがとうございました。よかったっていう人、ありがとうございます。今、最後に、回して、羽とかパーッと出てきた時のお囃子が信仰お囃子という、通常の歌の時の向こうでやっているお囃子でございます。さて、今せっかく2人の羽との人が出てきていただきました。まあ、この2人はですね、まあ、2016年のミスター羽と言いまして、その年の一番目、跳ねるのがうまいよっていうのをグランプリ取った人で、もう一人の方も2023年、去年ですね、同じグランプリを取ったミスター羽と、グランプリじゃねえだろあら、グランプリって知ってたよ、ミスター羽とです。拍手をよろしくお願いします。ちなみに今日県外の人ですか、ここの中で。あ、県外の人。ちょっとね、あのねぶたのこの羽とのですね、着ている衣装についても、お話ししますけども、男性も女性もみんな同じスタイルをします。でただ若干着方が違います、男と女性の着方は。で男性はここ前開くようにして目を着ます。女性はちゃんとこう閉じるようにして着ます。で花笠をつけて、腰巻きつけて、お腰つけて、下着つけて、あと女性に出す。これが、標準的なねぶたの羽とのスタイルで、男も女もこういうスタイルです。なぜこうかというと、本当の昔はですね、女性がねぶたで跳ねるなんてちょっと恥ずかしい時代もあったそうです。その時に顔を隠して、男か女か分からなくして参加するっていうのと、男性がなぜこういう女性のようなものを着ている跳ねるかというと、まあ、ここだけの男の人のことで言いますけども、例えば自分の馴染みの遊ぶところ、例えば飲み屋さんなり遊ぶところで自分の馴染みの女の人がいたとして、そういう人たちからいかにこういう女の衣装を借りれるかっていう、借りてまず似てるのがステータスだったっていう時代もあったそうで、いくら貸してても女性だって貸してるのが貸さないわけですよ、ダメで嫌だって。借りれなければモテないわけ。私のも借りて、私のも借りてっていっぱい借りれる人はモテる男、これも使うでしょうけど、モテる人だっていうので、こう威風堂々で跳ねたっていう一つの、由来もあるのかと思います。今は全くそういうのはございません。あの急に青森に来ていただいて、たまたまねぶた祭りやってて、どうせなばてでみたいな、レンタルでよりも上から下まで借りれます、4000円。跳ね終わった後、別にクリーニング師の人も返せました。で、この衣装さえ着てると、どこの団体のねぶたにもパッと入って跳ねてます。それだけ一応あの気軽に出れる、誰でも出れるお祭りで、一回出るとやみつきになって、来年も再来年もって来る人もいるんです。で、ここで一つその余談なんですけども、後ほどあのちょっとこういうショーの話もしますけど、その中で運行羽と章という章もありまして、その中でいかに羽と文教を抑えて盛り上がっているかという団体、盛り上がっている団体にはボーンとそういう章をくれるんですよ。だからその県外の人でもわーって出てるとねぶたに協力してるんですよ、うん、そこのねぶたを一歩とか絶対なくなったらそこのねぶたで跳ねればいいって、そういう楽しみ方も一つあるよということです。で、まあ、あと余談です。ここからちょっと我々の自慢話になりますけれども、他の団体さんもいるのであまり、大きい声では言えませんけれども、皆様の左手に見てもらえれば分かるんですけども、例えば知事賞とか優秀政策者賞とか、後ろであれば市長賞とかというかがついてるんです。その年のねぶたで、まあ、知事賞というか2番目に良かったねぶた、1番のねぶたちょっと今年大阪の万博に持っていかなきゃならなくて、違うところにも保管しちゃってるみたいなんですけども、2番目に良かったねぶたを、3番目に良かったねぶたをこう展示しております。で、この中で、この知事賞とかというのは単体にあげる賞、例
例えばここですと JR さんで出したということなんですけども、 JR さん今回2等です、知事賞です。でその中で制作者の歌を作った人には優秀制作者賞というのをプラスしてあげます。でこの中で、この部門賞として林賞というのもございます。ねぶたが全23団体ねぶたを出してて、林のチームも23チームあるんですけども、その中で、今年一番いいは林よかったよと団体にはその林賞という賞をいただけるんですけども、なんとそれを自分は今年いただくことができました。しかも8年連続2年です。なおかつ大学で我々設立して今年でちょうど20周年になるんですけども、その20年の間に15回取りました。これ以上言うと闇になるので言いません。まあそれだけ賞取れたのも、観客の皆さんの応援だとか、市民の皆さんの応援がやっぱりこうプラスになっておかげだというのを普段我々一番感じているところなので、その恩返しじゃないですけども、今日は、一生懸命林をやって、なおかつ今日ここに来てくれた方を一緒になってもらっていきたいなと思ってましたので、一つよろしくお願いします。これからは、先ほど言いましたように、参加型の参加する、皆さん参加する場所ですから、まずはここで座って、見てる人たち見てる場合じゃございません。ご起立の方よろしくお願いいたします。またベンチに座っている方々も安心しないで前の方に出てきてください。前の方に。で、ここで何をしていただくかと言いますと、皆様に羽戸になっていただきます。羽戸を体験していただきます。ただいきなり羽戸といっても羽れるものじゃございませんので、まずは準備体操必要ですから、そこから言いますから、アキレス腱伸ばしますよ。アキレス腱伸ばしますから、右でも左でも いっぱい後ろに下がっていただいて、あります。せーの。1、2、3、4、5、6、7、8。はい、反対。せーの。1、2、3、4、5、6、7、8。あと次、膝の屈伸いきます。せーの。1、2、3、4、5、6、7、5回。1、2、3、4、5、6、7、8。はい、ありがとうございます。次、じゃあ跳ね方です。これも非常に難しくない簡単です。片足2ステップ、片足で2回ずつ。トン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 。はい、ここでよく間違ってるのが、口ではトントンって言ってるんだけども、一回ずつしか跳ねれない人いるんです。トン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 、そうじゃなくて、トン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 、必ず片足一回ずつ跳ねるの。はい、自分をちょっと今一度見つめ直してみてください。できているかどうか。はい、まずそこまでできましたら、次はよりかっこよく、跳ねてる姿をかっこよく見せるにはどうしますかというと、腰をひねります。ひねりです。要は横のスタイルにしています。トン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 。はい、練習、せーの。いいですね。で、その時に、まだもうちょっとあります。この手、ピアンとだったら、ラッと下げたままこうやっちゃうと、なんかこう、だらしなく見えるので、皆さん、内側を持ってるつもり。で、こっちの持ってない方を持ってる感じで、脇を締めない。で、手でも2回こう、羽ばたくように。トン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 。で、基本はこれ歩きながら跳ねなきゃダメなので、前へ跳ねていかなくなるので、そこも全部で、まあそこまでできました。残りは1つ。
あと掛け声です。まあ皆さんご存知かと思いますけども、ラセラ、ラセラ、ラセラ、セラ、セラという掛け声なので、私がラセラ、ラセラと言いますから、皆さんラセラ、セラ、セラで返してください。3回言いますから、いきますよ。中で何かお守りにならないように最後までお付き合いのほどよろしく。